1日1札幌おしゃべりボックス9月号を読む。毎日に楽しいをプラスする情報誌おしゃべりボックス9月号。今月の特集は今すぐ行きたい2016秋の味覚祭りです。食欲の秋、味覚の秋、美味しい食べ物がいっぱいあります北海道。さまざまな味覚イベントが行われております。まずこちら、札幌オータムフェスト2016は9月の9日から10月の1日までおよそ1ヶ月間、毎年200万人以上が訪れる大イベント。このイベントも完全に定着しましたよね。美味しい食べ物がいっぱい食べれます。1丁目会場は札幌オクトーバーフェスト2016、そして、4丁目会場、5丁目会場、6、7、8、10、11丁目までとですね、大通公園の様々な場所で美味しい食べ物、それからお酒、飲み物が飲めるわけでございます。他にもですね、伊達市では2016伊達食のフェスティバル、それから北海道ワインワインカーニバル in 小樽、これももう、今年30回目なんですね。それから岩見沢市ではふるさと百名祭り、それから2016タルマイサンフェスティバルなど、様々なイベントが北海道のあちこちで開催されております。秋の味覚祭り特集、全計3ページ、あちこちのイベントが紹介されています。それからですね、カメラ片手に町再発見プチ旅ノート。今月は札幌市の西区24軒です。24軒のですね、喫茶店やですね、中華のお店などがご紹介されております。他にも、街中旬ニュースや、ホテル情報などですね、いつもの情報も盛りだくさんで掲載されております。毎日に楽しいをプラスする情報誌おしゃべりボックス9月号、札幌市内各所、全道の駅、郵便局、銀行などにですね、フリーで配布されておりますので、興味のある方は手に取って読んでみてください。